あ、クソがよ、すごい顔、すごい顔ですね。別にクソがよって言って、なんか川口仁がなんかの CM に出てるからそれ探そうって言って公式サイトを見たけど、なんでさ、そう有名な公式サイトの URL って絶対誰かが取ってないウイルスサイトになってるの。ウイルスかかったか分かんねえけどさ、かかってなきゃいいな、怖えわ。まい、喋ることなくても変な、ちょっと変なことって言うほど変なことじゃない、その小手先の2番煎じみたいな、まあ、小手先って全部2番煎じなのかもな。あー、もう語彙がどんどん死んでいく、言葉を使わねえから。あ、そうだ、喋る前に風呂入ったり歯磨きしようって思ったけどやんねえよ。あー、もういつも喋りたくなったら眠くなる。もう苛立ちがすごい、すごい情緒。そうです、俺精神病です。情緒がやばい病気と統合失調症と、うつです。はい、うつです。どうもうつです。なんで打つかってね、言っただろな、お風呂歯磨きできません。でもできませんって言うと語弊があるんだよ。やりたくないんです、もう途方もなく、とてつもなくやりたくない、俺はやりたくない、お風呂に入りたくない。あ、心臓痛い。ここは多分心臓じゃないか、心臓の場所どこ。で、ちょっと痛い、痛いって言うとより痛くなるからやめとくわ。乳がんかな。でも乳がんっていうの恥ずかしすぎじゃない。男でも乳がんになるらしいんだからさ、乳がん嫌だな。そりゃ末期になるよ、乳がんだったとしても。本当に俺にここに乳がんあったとしてもね、まあ、しこりあんのかな。前まではあったんで、しこり、うん、乳がんかもしれない、俺もしかしたら。がんかな、嫌だな、がん死にたくねえわ。がんになりたくないね。だからソーセージとか、そのもうあれ食わんよ、ベーコンとかそういうの食べねえからな。うん、頑張って。あと心臓病も怖いから運動しなきゃな。あ、いてて、ちょっとね、パンツなので、ちょっとさすがにパンツは嫌なんで、みんなに見せる気はないのでね。お金取らないといけなくなるからね。よいしょ。もう立ち上がると後ろに、ここにすりゃいいんだ。パワシギザチンポ、パワシギザチンチンチチン、
走りだチンポ、走りだチンポ、走りだチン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 、走りだチンポ、走りだチンポ、走りだチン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 。俺明らかにさ、飲み物をちょっと残す呪いにかかってる。のアイドルです。何なんだろうね、みんなのアイドルって。俺は誰のものでもありません。俺は俺のものです。どうも、羽島清志郎です。俺のアイドルこと羽島清志郎。俺のアイドルって、俺のイタリアみたいな、ね、俺のステーキ。いきなりステーキって美味しいよね。あれやっぱ美味しいよな、いきなりステーキ。うまいんだよな。でも俺そんなにうまいステーキ食ったことねえのよ。そしたらもう舌がさ、ランクアップしちゃうから。俺やっぱ金稼ぐまでは徐々にいかないぞ。俺ちゃんとね、もう牛、でも牛角うめえけどな。なんか牛角まずいみたいな。チェーン店なだけで牛角ちゃんと美味しいんだよ。知ってた？みんな。あ、ティッシュ届いたんだ。届いたっていうかね、俺が持ってきたんだ。ちょっと今何も考えてないでとんでもない量のティッシュ出しちゃった。一庶民が一度に使っていい量のティッシュを大幅に超えている。 5,6 倍くらい使ってるよね。鼻水出したら鼻詰まるの何？おもろすぎるんですけどね。えおもろすぎるんですけど、ペチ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 、パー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 。やりたくないことはしない、羽島清志郎です。やっぱやりたくないことしてるとね、死んでいくよね、人って。うん、やっぱその何も考えなくなるんです。やっぱやりたくないことをしている状態で、やっぱ正気のままでいるとすごい辛いの。そしたら人間何をするかっていうと、考えることをやめます。考えることをやめたって言ったら、もう人間死んでるようなもんなんで、やっぱ考えるからこそ人間。うん、だから本当に仕事はやばいよ。でも本当にやばいよな。エジプトだってなんかさ、重労働でさえ奴隷は結構、そうやってしっかり管理しないと奴隷が死ぬからって。重労働でさえよ。だから重労働の肉体労働っていうのは少なくなったんだろうけど、でも肉体労働でもやっぱ結構一番やばいのがさ、やっぱそのデスクワークバカがいるじゃん。デスクワークだから死ぬ確率ないから死ぬところまで使ってみようみたいな。そういうの。いや、ブラック企業ってやばいよな。これが資本主義の弊害というか、日本がバカなだけでしょ。単純にやばいよね、ブラック企業って。はぁ、終わってるわ、もう日本は。でも治安はそこそこいいんだよね、結局。って言ってもね、まあ、銃の事件っていうのは分かんねえな。そこまで多くないでしょ、外国よりは。外国って本当に、外国って言うとバカみたいだけどさ、治安悪いんだよな。銃いっぱいあるもん。日本だって銃はさ、持ってるやつ、でも悪いやつが持ってんの何ってなるけどね。いや、なんでってなっちゃうよな。悪い人たちが持ってるの。変なのってなっちゃうよな。俺は楽して生きていきます。ごめんなさい、皆さんはね、辛い。
で皆さんもやめていいけど、ほんとベーシックインカム、ベーシックインカム月50万欲しいな。いやーベーシックインカムマジで30万欲しいね。20万くらい。欲しいなーベーシックインカム、ベーシックインカムが欲しいでござる。おい。消費税やばいね。でもその金持ちの税金をめっちゃ上げろっていうのはなんかね。でも俺絶対税金の使い方ってやっぱなんかちゃんとしなきゃダメだよな。早くやっぱなんかもうちゃんと自動化 AI じゃないけどさ、テクノロジー駆使してさやってかないとね本当にって思ったけど、駆使してさって言ってる俺のような全然テクノロジー知らない人がさいっぱいいんだろうな。政治がもっと仕事してくれないかなって思ったけど、政治もちょっと国民もちゃんと介入していかなきゃな。でももう終わってるよね。だって結局まあそれは国の運営をさ数十人まあ数百人に任せるってこと自体がおかしいのかもしれないけどね、そもそも間違ってたのかもしれない。1億っていう人間がいる中を全員がもう政治家になるよね。国民全員政治家にならなきゃいけないよな。うん、国民全員政治家時代。政治ね、なんか政治家に任せるからそれはダメでしょ。だって別にさ、もうやっぱそういうのちゃんとやっていかなきゃダメだよね。政治の勉強とかさ、俺はちょっとカズヤっていう人のせいで政治はちょっとね、まあ俺右寄りの考え方なんだけどね、どっちかっていうと。だって学校で政治について全然教わんなかったもん。やっぱ政治と教育だよね。子供の教育を子供に教えるのって俺いいと思うけどな。矛盾が生じちゃうかもしれない。いろんなことやっぱさ、もうダメなんだよな、教育ってそもそも。終わってんじゃん。受験のための教育ってそもそもダメだよね。人として役立つこと、生きていく上で便利なこと全部教えた方がいいよね。うん。稼ぎ方とかじゃないけどさ、便利なこと全部教えなきゃいけないのにな。何やってんだろうな、国語とか。いや、まあ、道徳も大切だよね。そもそもやっぱ道徳がないからこそ、やっぱそういう心ない言葉があるじゃん、道徳感みたいなのがさ。俺バリバリにあると思ってるから、うん、そんなにネットでも悪口言わない。でか、ネットで悪口言うのってさ、ダサいよな。うん、ハゲ口っていう。でも俺ハゲ口できてるからいいんだよ。もう全員 YouTuber になっちゃえばいいんじゃないかな。もう全員 YouTuber になっちゃって動画あげようぜ。なって言ったら敵が増えんな、めちゃくちゃ。めっちゃ増えんな。なんかもうもっとさ、クリエイティブってわけじゃないけど、物作ってさ、そういうの発散していこうぜ、ストレスみたいな。もう俺も別に喋って大きな声で喋るのがさ、まあ、楽しいな。ストレス発散はこれでやってます。そういう悪口で、悪口言ってて発散されねえよ。でも俺はなんか過去のこと引っ張り出してくる人いるけどさ、やっぱ過去のことを引っ張り出してくるんじゃなくて今を見てほしいよね。それでもダメなくらいの過去があるならわかるけど、基本的にそんなことないじゃん。いくら犯罪してようとも直接被害ないんだから、まあ、あ、でもこの人ちょっとやべえなって言って距離を保っていくのは大事なんだろうけど、ネットでそんなさ、なんか親の仇みたいな、復讐みたいな感じで叩くのってやっぱおかしいよね。
まあでもそういうやっぱしょうもない人間の娯楽っていうのは批判なんだろうね。批判っていうか悪口だよね結局は。まあ、それで心を痛めてるやつらも、やつらって言っちゃって聞いて死んじゃう人もいるからさ、もったいねえよな。なんかバカのせいで死ぬって辛い思いするってさ、あそんなうぞうどものせいで才能が潰されていくのってもう最悪だよね。でも俺はそんなにないな別に。鋼の心は持ってないな。悪口言われたらムカつくし悲しむし。コメントが増えてきたら俺もコメントも見ないからね俺は。でも増えないのよ全然。で今日も飯食う動画上げたらなんかさいいのかなって思ったけど飯食べちゃった。嫌なの腹減ってんのに動画の準備とかバカじゃないの。飯食わせろよって思っても俺に向いてない。でも飯を食うことは好きだけど作ってる時も全然喋んなかったし楽しくないな飯動画で撮っても。くそ。まあでもご飯はなるべくまあなんかやるようにするけどさ、飯食うとき親と一緒に食ってることが多いからさ、昼とかさ、その親いるし、一人暮らししなきゃやっぱ完全にはなれないけど、完全な環境って一人暮らしだけじゃないからな、別に。防音環境とかさ、まあ、そういうんだよな。東京、ほいほい。頭おかしくなっちゃった。あ、目いた。目いて。頭あっちいな。目いてし。バチンってくる痛み。あ、バチンは言い過ぎ。パッチーンくらいだ。パッチーンがパチってくる。だからまあパチっていいな。痛いんだよ、もうこの後ろとか。本当に痛い。もうさ、無限かさぶたができてんの。後ろの出来物でかさぶた剥がしても剥がしても無限にかさぶたができるっていう。もう怖い。カサカサブタブタの実、カブカブの実のかさぶた人間になっちゃった。嫌だそんな気持ち。一番気持ち悪い。カサカサの実のかさぶた人間ってこの世で一番弱いな。いてっいてっいてっ痛いな、かさばかさばなんだ、いって おしまいだよ。見た目もグロいし、最悪の悪魔の見たね。ねみ、茶を飲むぜ、茶しばくぜ、茶しばき十蔵。青しばくしばくしばしばしばく。リラロロリロロリラレロレラ。そうそう、さっきどら焼き食ったんだけどさ、めちゃくちゃうまかったどら焼き。拍手。いや俺スマホ好きだからさ怖っ、その話題の転換。スマホ中毒です。こんなにつまんないツイッターなんで俺見なきゃいけないの。もうやだよ、うん、こツイッター本当に面白くないのになんでやってんだろう。今日はなんと金曜日です。あ、これプレミアムフライデーってやつじゃない。あ、違った、多分違うかな。あ、プレフラだ、プレフレー。いや面白くないことするやつです。心にダメージが来るから面白いことだけしていきたい。でも今なんでだろう、なんでこんなつまんないんだろう。ていうか朝に喋ったって全然ダメなんだよな。昨日もなんか納得いかなかったんだよな、うんって首をかしげる感じの出来だった。まあ、結局俺が楽しく喋れてればいいのよ。鼻が詰まってる。いや、チクナインを飲もう。
ちょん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 ちょっとちょっと鼻詰まって、チクナインまた買うわ。あーもうやだよ、助けて。いやもうさ、辛い鼻詰まりって。呼吸ができねえの。で、鼻くそがつくだろ。そうすると呼吸を邪魔されんの。こんにゃろら。どうろら。思いっきり呼吸すると耳がなんかペタンってなるの。ペタンってなるの。うざ。ああもう怒りが。ちょっと暖房を消すわ。暖房暑いからな。暑くて乾燥すんのよ。害悪でしかない暖房なんて。なんだよお前。冬ってこと忘れてんのかよ。なあったかいのはいいけど乾燥するからね。やっぱ乾燥は万病のもとですよ。奥さん。何が奥さんじゃ。うわ。本当に何が奥さんだよな。舐めてんのかって。なりません？俺はなる。もうなんかさ、もう、よく使われる言葉のアンチすぎる。よく使われる言葉アンチですよ。はぁ、あ、疲れた。あぁ、なんかないかな。ゴールデンカムイと僕モテ買うか。僕モテじゃねえよ、わたモテじゃい。チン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 言ったってね。面白くはならないんだよ、やっぱね。可愛い女の子がチンチンって言うとウケるんだよ、オタクには。なんで俺がチンチンって言ったってウケないんだよ。チンチーン。ちょっと面白い。ちょっと、面白いっていうよりは、ちょっと好き。ニカーってやるとビシンってくんのよ。唇が。いろんなものが俺を制限してる。チンポ出そうかな、もう。いやー、それがよくね。チンポ出すのはよくね。いや、マジで動画誰も見てくれなくなった。絶対チャンネル登録者100億人とか出して、いっぱい出したからだよ。でもあれね、やれてよかったって思うけど思ってない。やりたかったんだけどね、全然やってみて楽しくなかった。ああ、全然俺が一番後悔してるあれをやったこと。でも、だから今度ちゃんと改訂版ですよ。本気のチャンネル登録者1万人突破。見とけよ。俺、めったに指ささないけど。今日は指さしてみた。なんで指させないかわかる？爪が汚いんだよ、俺は。あと人差し指は特に汚い。ケツをさ、の出来物いじってるから、血がすげえつくの。うん。うん。血がいっぱいつくから、爪の中めっちゃ汚い。もうこれ最近の巣窟よ、ここ。やっちゃいちいやな。どんな下に指さしてんだよ。指、爪に、ね？爪に指さしてる。ああ、もうわかんねえ。ちょっともうなんか脳みそが終わっちまった。ああ、炎症起こしてんのかな。なんかもう IQ 今多分60くらいしかない。それは言い過ぎ。IQ80 だ。助けてドラえもん。ドラえもんは助けてくれるのか？検証、助けてくれませんでした。残念。はあ、漫画っていいな。最近さ。漫画っていいなって気づいてさ、もうバカみてえに漫画買ってるわ。漫画最高！あー、漫画どんだけー。ニコニコ。あ、なんか変なものが見えたら反射だった。1リットルジョッキ、1リットル銀ジョッキ反射だった。反射！反射回生力ね。反射でニコニコする人。いやー、ワンピースの1リットルジョッキ欲しいねー。欲しいねー。いやー、もう無駄遣いって楽しいだろうな。金がいっぱいあって無駄遣いしたい。あ、早くみんなお金くれ。お金くれよー。なんでお金くれくれ動画、こじきになるわ。なんでみんなお金くれないんだろうな。クラウドファンでうんちフランディングしよう。もうなんかファンボックスのさ、説明文も何もしませんって書いてる。だってもうさ、誰も入れてくれねえんだもん。うん。なんかやっぱみんな羽振り悪いな。
けな、もうやっぱ天皇の悪口言わなきゃいけないのかな。俺別にさ、天皇のこと全然嫌いじゃないから悪口言えないんだよ。わかる？全然嫌いじゃないの、天皇のこと。うん、天皇様、天皇のこと全然嫌いじゃないからな。じゃあ悪口言うのやめとくわ。天皇のこと嫌いになったら言うわ。あ、嫌いにならないだろうな。だって接点がないもん別に。ね、めちゃくちゃなんか正論言われたらちょっと嫌いになっちゃう、この現状に。もうとんでもない正論とか言ってきたら、でもとんでもない正論くらいしか言わなそうだしな。まあなんか人気になりたいな。人気人でも人気のなり方もね、信者が欲しいっていうかさ、いっぱい定期的に俺にお金をくれる人が欲しいんだよ。生活費欲しい。生活費と俺の浪費費、浪費費、浪費代、浪費、浪費費ね。浪費するためのお金、あれ浪費費じゃないか、浪費代。いやーもう本当にさ、ちょっといいヘッドホンとかいっぱい買いたいんだよ俺。でも自分、俺仕事したくないから、やっぱり仕事って辛いじゃん。もう俺人間関係嫌だけどさ、 YouTube って結局人間関係だよ。ネットだけじゃ完結できないんだよな。俺みたいなこういうスタイルだったらさ、ねえ、もう友達なくしちゃったのでかいな。一人友達いたんだよ、ネットに。最近作ってねえな。なんかもう尖りすぎてさ、別に誰も好きじゃないの俺。誰も絡みたくないしさ、なんか利用してやろうって考え方良くないと思うのよ。本当にこの人の後ろついていきたいっていう人じゃないとダメでしょ。いない、そんな人別に。どこにもいないんだよ。あ、どこにもっていうのは嘘。いつかいるだろうけど、 YouTube にはなんかいないな。あー、もう一気できない。ちょっとね、アロマ吸います。アロマミントなのでいいんですよ、鼻に。ちょっとだいぶ前の水があれ絶対やばいな。雑菌吸い込んじゃったかもしれない。パー、やっちゃったよ、やっちゃったよジャイアン。今スネ夫のモノマネです。別に何も褒めてません。拍手しただけ。何も叩いてません今。なんとなくね、あ、もうちょっと層入ってるな。ちょっとね、あの右拳が痛くなったのでぶん殴りました。はい、いや、そうになった。もう、ムカつく。もう、イライラがすごい。あー、どうしよう。どうやって、このイライラを発散しよう。花火になります。嘘です。なりません。絶対になりません、花火に。嘘です。絶対なんてないからね。でも、絶対が絶対に、絶対がないって、絶対、ないってことが、絶対にないのかな。絶対ないってことだけ、絶対にないらしいです。絶対にないってことは絶対にない。この世の中に絶対だけは絶対にない。絶対って面白い。絶対の上位互換みたいじゃん。濁点つけただけじゃん。なんでそれで上位互換になるんだよ。楽よの、そんな上位互換。そんなんで上位に立てたらねえ、わしゃこんな苦労してまへんわ。は、あと急に殴ったから肘痛くなったわ。人間って脆いね。これもよく見るとすごい汚いグラスです。俺のね、口跡がいっぱいついてる。潔癖症が見たらね、泡吹いて倒れます。ハフでもミント吸ったらやっぱ良くなった。あ、薬物じゃないからね、マジで。ちゃんとしたミント。でも分かんないよ、一応俺はちゃんとしたミントって聞いてる。親がそういうのを入れて、そういう麻薬教育みたいなのしてるかもしれないけど、それは知らん。ちゃんとしたミントです。ペパーミントね。大丈夫だよ、俺はやってねえから。そんな薬物に頼ってまでね、狂おうと思ってないので。ていうか薬物やって頭おかしくなりたくないの。うん、薬物やってるやつがちびっちゃうくらい頭おかしいやつになりたいので、ヒーって薬物やってるが、やつが、なんかもう、ちびっちゃうぐらい
ちょっと冷めちゃうくらい。はぁ、気持ち悪いこいつ。っていう活動していきたい。本当に。それは、本当でございます。なんかさ、もう面白さとかそういうのこだわりすぎてがんじがらめになってるから別にいっか。つまんないこともいいよ。ちょっと、一時的に解禁します。ちょっと心は一時的にダメに。俺はつまんないことをするとね、ぐさってくんの。だからいいよね、みんなツイッターの人はつまんないこと言えて。ね、誰かがやり始めた画像ツイートがやれていいよね。つまんないこと言えていいね。皮肉じゃないよ。本当の意味で言ってる。俺はつまんないこと言うと精神ぐしゃーんってくんの。ビシッて。日々じゃねえの。斬撃がくんの。魂の確認を。魂に日々が、傷がついちまう。ひびが入ってんのかもな。辛いの。ほんと俺つまらないこと本当にしたくない。いいね、みんな俺もつまらないことしたいよ。辛いんでやっぱつまらないことする。いや、みんなメンタルっていうか、まあ、そんな別にプライド持ってないもん、面白いことなんでね。いいなぁ、なんか。ムカつくな、マジでもっと面白くなりたいなぁ。もうこの、なんかさ、もう面白いことしたいっていう人以外面白いことしなくていいよ。なんか俺も嫌いなんだよ、女で綺麗で面白いことやってるやつ。全然そいつは面白くねえけどさ、なんかやっぱ女で面白かったらいいよねみたいな、私ユーモアあるんでみたいな感じでそんなことやってるやつ。俺が仮に面白いことやっとくか大丈夫。お前はね、もうやりたいことやっとけ。別に面白いことしたくないでしょ。うん、じゃあ面白いことしたくてもやめてくれ。つまらないことはするな。俺が面白いこと仮にお前の分までやりますね。やっぱつまんないやつのためにも、やっぱつまんないやつがしたかった面白い分まで俺がやるわ、面白いこと。うん、お笑い担い手、お笑いの担い手です。うん、担い手。あ、日本語難しい。ジャパニーズむずいね。日本語ってほんとむずいわ。語彙力がねえのよ。でも俺別にさ、なんかあんま好きじゃないの、語彙力って。語彙力ってあっても構わねえんだけどさ、ラーマあった方がかっけえとかね、語彙力があるねって褒められやすい。だって簡単じゃん。みんなが知らない言葉作ってきゃ語彙力になるわけじゃん。まあ、それとは語彙力っていうのはまた違うんだろうけど、褒めやすいんだよな。褒めやすいもんっていろいろあるじゃん。絵が上手いとか、語彙力とかさ、あと容姿とかさ、あとなんだ、大食いとかさ、あとは、まあ、漫画できるのもすごいよ。うん。褒められやすいもの、あとなんだ、まあ、アートだってそうだろ。歌とか歌うまいっていうのを耳で聞けるだろ。でも面白さって人それぞれなの。人の環境によって起こったトラウマとかいろんなものが複雑に絡み合って人の笑いの好みっていうのは変わっていくわけよ。むずすぎる。だって何か一つじゃ そういう面白いことを言っても、その面白いことの中に出てくる事柄がその人にとってのトラウマだったり嫌なものだったりあまりよろしくないものであったら、その時点で拒絶が入っちゃうから、やっぱ本当面白いことって難しいけど、あんま評価してくれないよね、みんな。別にだって面白いこと分かんないじゃん、みんな。うん、別におもろいことそんな分かんないんだよ、みんなって。なんか俺はなんか芸人になった気持ちじゃないけど、おもろスーパーユーモア保持者みたいな気持ちで自信満々でいるから、私その一個上のおもろいこと分かりますみたいな、一番気持ち悪いやつなんだけど、うん、そうなってるけどさ、そやつ一番ダメだからね。やっぱ面白いことしていかなきゃなって言うけど、面白い感じのことはしてないんだよな。面白いはずなんだけどな。でも俺あんまりやりたくないの、面白いことみたいな面白いことしたくないの。うん、それはあんまり好きじゃないな。てか面白いな、俺は喋ってるだけで明らかに面白いんだよな、もう。そうだよね。うん、人に聞いたらだっていねえよ、誰もあんま聞いてねえから。もうね、でも有名になる方法、でも有名になりたくないよ。気持ち悪いやつけど、なんかちょっと事務所入ったらみたいなね、 PDR みたいなね。PDR さんでも俺あんま好きじゃないんだよな、あの人。まあでもなんであの人がそこそこ人気かって、やっぱりガキのこと分かってるよね。だってあの人のツイートガキみたいじゃん。すっごいガキじゃん。ガキみたいなツイートしてんじゃん。水をこねってるみたいな。30歳のさ、大人とは思えない、ガキ特有のガク特有のツイッターの気持ち悪さがあるじゃん。うん。すごいなんか人格否定までしちゃって、俺やっぱその、ちゃんと名指しで悪口言っちゃうから、多分、本当にこの先めんどくさいこと起きると思うんだけど、いや、ピュアだからさ、賢くないの。加藤純一さんずる賢いからね、えちくしょうって言ってまとめに言えるけど、俺 PDR さんって名指しに言っちゃうから、俺賢くねえんだよ。うん。
賢さはないけど、俺 PDR さん好きじゃないんだよな。茶番好きじゃないし、なんでかっていうと、あの人ね、意外に酢いいんですよ。酢好きなんだよ、ね、酢っぽいものね、うん、生放送の時とかの PDR さんって意外に好きなんだよな。茶番劇ってやっぱ面白くないし、まあ、あれ、まあ、小学生っていうか中学生向けだからな、あんなもん。俺も中学生じゃないですよ。一応年齢的に言ったらもう、なんだろう、高2くらいなんで、まあガキの時は PDR さん好きだっていうのは、尖った小学生が見るコンテンツだと思うね、あれは。でもやっぱガキの気持ちが分かってんじゃん、PDR さんって結局。うん。ガキの心を持ってるからガキみたいな気持ち悪い、気持ち悪いガキみたいなツイートできるわけじゃん。うん、PDR さん。だからこそ、だからガキの気持ち分かんないとダメだけど、俺全く分かんないの、ガキの気持ち。うん。でも一つ分かることがある。ガキはガキって言われるとイラってくる。うん、それだけ俺も分かる。ガキって言われたらね、なんだこのジジイって思うんで、まあ、それだけは分かる。うん。ガキって言葉マジムカつくよな。別にガキでもいいけど。じゃあお前は何なんだよ。かわいそうな人だよ。あー。未熟さ。これからもっと面白くなっていきますよ。やっぱ今が最高なわけはないですよ。確かに今でも相当面白いです。ぶっちゃけ芸人さんとかを含めず、おもろい、おもろさだけで言ったらね、うん、一番面白いんですけど、まあ、俺の中でね、主観的にはもう一番面白いと思うな。でもね、強敵が現れました。やっぱ、おもころチャンネル面白いね。別にライバルにするつもりはないですけど、いいな、おもころチャンネル面白くていいなって見てた。なんか、ネットのユー、ザ・ネットのユーモアみたいな感じだよね。なんか、ネタツイッターの人の喋り方とか、みんなあんな感じだしな。みんなあれを参考にしてんだろうな、おもころ。ネットのユーモア、ネットユーモアエリート、ネットユーモアエリートだからね、あいつは全員。ネットのユーモアの頂点ことおもころ。わかんない。まだ見る強敵がいるのかな、ネットユーモア、おもろい奴ら。またツイッターらも結構面白くなるけど、途中で気な臭くなった、気な臭くなったっていうか、なんかさ、おもろくなくなったんだよな、んか。大海賊時代が始まる前の、ネタついとなんかの違いみたいな、そういう感じはした。ワンピースで例えるとみんな嫌いかもね。あのネットのやつらってね、あの逆張り、あのクソキモオタ、クソキモ人間が多いので、あのね、ワンピースの例えで言うとムカつくだろうな。ワンピースをなんか人気だからっていう理由で嫌ってるやつが一番嫌いだしさ。ほんと日の丸相撲を好きなやつがワンピースがのことディスってよ、あってほんと腹立つよな。マジでワンピースディスるしか脳がない人はすごい価値のない人間だからね。うん、マイナスっていう価値はちゃんとある。マイナス5億円くらいの価値がある。あ、でもネットってそういうものだよな。人間の醜さみたいな、人間の汚いとこ全部集めた、うん、人間の汚いとこのね、あのネットっぽいこと言いたくないからちょっと悩んじゃう。でもネットっぽいことも思い出してねえわ。ツイッター、まあ、ツイッターでね、ツイッターユーモアみたいなね。ネットっていうのはよ、人間の汚いとこの詰め合わせだからなみたいな、そんな、あ、ふんみたいな、ちょっとドヤ顔でツイートしてるやつ俺全員嫌いです。今日はなんかすごい尖ってますね。あと俺最近嫌なのはさ、あれなんだよな、人の生き死にをツイートする女。うん、女って言って童貞が言っちゃダメだけどさ、だから俺は別に女嫌いとは言えない。だって俺童貞だから。でも童貞をなんかさ、いじってくるのやめて。何？お前は童貞じゃないってことしか誇れないの？うん。かわいそうな人間だよ。別に。でも俺童貞に劣等感持ってないからな、そもそも。でも俺はかわいそうな人間だよ。あなた、俺はじゃない。あなたがね。童貞いじるやつってすごいかわいそうな人間だな。だって童貞じゃないってことしか勝ってないでしょ、俺に。まあ、その他いっぱいあるから、ちょっと金稼いでるとか。でもね、未来の大スター、羽島清志郎の前でね、そんなちょっと金稼いでるじゃね、勝てませんよ。未来の大スターこと、羽島清志郎です。はい。ね、夢はね、あの、シンデレラ城のね、あの、部屋に泊まる。なんでかっていうと、あの、すごい人じゃないと泊まれないらしいし、泊まってみたいんだわ。俺はディズニー出してくるとキモいって言うけど、やっぱちっちゃい頃からディズニー生かされてたから、やっぱディズニー好きになっちゃう。ディズニーもずっと見てたし、ジブリとディズニー、
ずっと見されてた。いやでもディズニーとかそうジブリとか見ててちょっといい子供に育った気はするわ。ああちっちゃい頃から。あおばあちゃんも優しかったし、マジでおばあちゃんに勝て。おばあちゃんが優しくなかったら俺は今頃人を殺してた、復讐で。で絶対犯罪してたので、よかった。おばあちゃんが、俺はもうたまに泣くんですよ。1ヶ月に1回大泣きするんですよ、精神が終わってるので。うん、精神がねもうやばいので、1ヶ月に1回大泣きするんだけど、その時にもあおばあちゃん優しくてよかったってね泣いてます。最近は、最近のブーム、おばあちゃん優しくてよかったっていうので泣いてます。おばあちゃんありがとうって、本当おばあちゃん優しくてよかったわ。優しいおばあちゃんのもとに生まれてきて感謝。やっぱ感謝の積み重ねだからな、結局。幸せって感謝しないと始まんねえからな。ドクタークレハも言ってたよ。そのハッピー忘れんじゃないよ。なんだよ、その動き。ね。やっぱね。いやー、マジ五体満足。でもこれから俺は、嫌だな。病気になりたくない。長生きしてずっと面白いことしたい。だからロックンロールとは違えのよ、俺は。一瞬一瞬がじゃないの。もっとやっぱ俺は年を重ねて面白いことを続けてって、面白いものを見まくっていったらもっと俺は面白くなるの。うん、人間としての深みがね、まあ引きこもってでもちょっとずつは深くなっていくわけ。面白いことがもっとできるようになる。俺はまだねガキよ。うん、ガキでこんなに面白いんだから、もっとこの心とかいろんなものを大切にしていってステップアップしていきたーい。ガキで面白いやつってなかなかいないからね。うん、いないよ。やっぱりその一線級の面白さっていうのはないよね。うん、俺もちょっとガキじゃないからな、あんまりガキって感じしないよな。でもガキっぽいって、でもガキっぽいだろ、ディズニー好きって。それは違うか。でもな、結構マジで楽しいんですよ、ほんと。みんな辛い辛い言ってるけど、俺精神病でよくわかんない病気持ってますよ。で、病気自慢じゃないけど、精神病も明らかに俺3つ持ってるし、情緒がおかしいのと、適応障害だの、ね、うつだの、いっぱい持ってる。俺は感覚的には多分、あ、そういうのなんだろうなってのは、軽いっちゃ軽い。いや、でも、なんか、明らかに軽くない。うつは。風呂入れない、本当に。ご飯も、ご飯は食べれたな。でも本当にご飯もやばい。お母さんに作ってもらえないと、もうめんどくさくてできなくなってるから、ちゃんと打つ。あ、ちゃんと統合失調症、統合失調っぽいところがあるのよ、ちょっと。うん。そういうので、ちゃんと精神病だし、病気もね、生まれつきのね、ちょっとね、大変な病気のせいで太ったし。うん、そのせいで俺太ったんですよ。まあ、そもそもそのせいでなんか大事な時期結構運動できなくて、うん、まあでもその時期があったからこそネットに会えたんだけど、だからもう巡り合いだなっていうので、だからまあ感謝してるか。うん、で結構そういう系の病気とかでなんかいろんな病気につながってるから、で別に超辛い病気ってのはない。でそんな大変な中ですよ、羽島教授。まあ、世界で一番大変とは言いませんが、まあ、そこそこ大変です。うん、鼻も詰まるし、アレルギーがひどいから。で、こんな精神病なのにずっと一人です。はい。泣いちゃうでしょ。でも幸せなんですよね、やっぱり。なんでかって喋れるからね、喋るの楽しいもん。まあでも結構、まあでもお金も結構厳しいんだよ。うん、お金もね、だいぶ厳しい今うち。でもめちゃくちゃ厳しいわけじゃないな。やっぱりそこそこあるよ。でもずっとお金厳しい厳しいとは言ってる、親が。それは辛いよね。いや、お金普通に結構あるのに。それもね、単純にお母さんがお金いっぱい使っちゃう人だから、無理なんだよな。もう俺に止められないっていうのが分かった。あの人モンスターなんですよ。なんかまあ占いで言われたらしいんだって。お金をとんでもないく使っちゃう星の元生まれてきたみたいな。でもなんとかなりますって、あなたはって言われたけど、俺がなんとかなってないんだよ。あなたはなんとかなっても被害受けてます。
あんま家族の事情でお母さんの浪費がすごすぎてさすがにもうあの財布折半にするからって言って収入を分けられました。お母さんはひどすぎて、お父さんはさすがに仏の顔も9度くらい100度くらいあったんじゃないかな。お父さんも許してきたけどさすがにもうダメだって言ってすごい険悪な雰囲気になって、普通だったら辛いんだろうけど、うん、そんなに辛くなかった。辛いことを経験してたので体勢はついてる。辛いことすごい嫌な雰囲気だった。なんか離婚別居するんじゃないかなみたいな、マジでムカつくわ俺精神病なのに、すごい辛いのに俺まあ療養中なんですよ。もうなんかもうね病院行けないくらいやばい単純に、うん、でもそういうねやばいアピールなんでしたくないかっていうとね、あの同情につながるから面白くならないんですよ。あんま言わなきゃよかったな。あでも話すネタがないの慣れの羽は、うん、でも別に不幸自慢じゃないのよ、一応言っときたいなみたいな。でもそれが不幸自慢か。あでもいいよ不幸自慢っていうのが、無視しよう、そういうやつ何言ったって言ってくるから。うん、大変だわマジで。でも俺そういうことを思っていくとやっぱ自己正当化できるんだよ。やっぱ自己を正当化していきたいから、あ俺引きこもりで当然だなここまでっていろいろあったんで、あ当然だ仕事働けなくて当然だ、よしじゃあみんなからお金恵んでもらおうってね、お金欲しいんですよ。でもお金恵んでもらうだけだとちょっとね、罪悪感を感じるんで面白いことしようって言ってやってます。だ大義名分を得たいんですよ、こじきとして。面白いコンテンツやってるから金ちょうだいよねっていう悪質なこじきです。はい、でも時代も変わってきますよ。てかそもそもみんなもただでおもろいもん見てんだから、こじきだからな、金払わないって。ちゃんと罪悪感を覚えながら俺の動画見てね。うん、始まきおしろのこの1009のコンテンツ、超一流コンテンツ、それもまだまだ可能性ある、これからどんどん面白くなってだであろう成長も見守れるライブか、こんなにいいコンテンツだけど私はお金を払わない、それもちょっと頑張ればこいつ、始まきおしろにお金を払えるけど、なんかいろいろ言い訳をしてお金を払えない、私はクズだ、でもいつか必ずお金をあげます、お金100円でもね頑張って調達してくるけど、でも私お金払いたくないって。ちゃんと罪悪感を持ちながら始まきよしの動画を楽しもう水溜りボンドと真反対で俺がやってることは、うん、みんなに楽しんでもらえればそんな思ってない、罪悪感を持ちながら見てくれってね。それ人気にならないのかもな、別に。でも罪悪感を持ちながら見てくれっていう人いないから言っただけで、本当に思ってるかっていうとそんなに思ってないけど、でも何がムカつくかって、俺のことこじきこじきって言ってくるやつがムカつくから、お前だってこじきだろって思って、お前だって違法ダウンロードしてるしって、そういうのがムカつくの、自分のことを棚に上げて言うやつだから。自分のことだから、俺のこと悪口言いたいやつはちゃんと罪悪感を持ってよ。別に、あ、はじまきよしろはこじきだって言ってもいいけど、でも私もこじきです、はじまきよしろに1円もあげずにはじまきよしろの超おもろコンテンツを見ている、うん、私は羽島教師郎よりも大こじきでございます。ですが、日常からのストレスの発散での一環、ストレス発散行為の一環によって羽島教師郎の悪口を言いたい、羽島教師郎は人からお金を取っているのでこじきだということを言いたいですが、私の方がもっとこじきです、すみません羽島教師郎こじきって言ってくださいね、アンチもね。でも金払ったから、あの心置きなくアンチっていうわけじゃないですからね、別に金払ってもアンチアンチですよね、別にちゃんとお金払ってもね。でもお金払ってないアンチはアンチじゃないので、それはもうねえ、ひどいな。なんかでも俺アンチ嫌いだもんな。そんな嫌いなやつって結局いないもん。だってそんな嫌いな、だってみんなすごいよね、アンチってさ、自分の人生害されてんだよ、ずっと不幸続くんだよ。嫌いなやつの悪口ずっと書いてくってことは、そいつはどんどん不幸になっていくわけじゃん。そいつの嫌いなやつといる時間がすごい長くなるんだよ、不幸だよそれ、すごい不幸。あなたの人生ってこれからもっと大きな不幸が来るのに、なんで自分から向かって不幸になろうとするの、バカだよね。うん、でも俺にとっても、でも別に見てくれるだけじゃあんま意味ないの、お金くれるんだったらいいけど、アンチこそお金くれないかね。うん、ルンビエゲルンビエゲ動き出しました。お金欲しいな、生活費欲しい。でも人気にならないと、まず俺のことを好きな人の目に留まんねえんだよな。まあいいや。
ぴょーん。いやーでも俺はなんだかんだ言って幸せだな、幸せって思えてるから。やっぱ幸せって思えない人ってやっぱすごい不幸だね。やっぱ俺ってやっぱし、でも別に幸せっていうよりは楽しいだな。幸せって感情ってな、感情じゃないんだろうね。結局感謝、幸せだなって思うことって一種の感謝じゃん。私は幸せだ、感謝してますっていうような感謝に近いと思うんだよ、幸せって。感謝であり感謝じゃないものも混ざってると思うね、幸せっていう思うことは。あーでも俺大幸せだわ。うん、今うめえ飯も食えてさ、やりてえこともやって、したくないことしないで、辛いことは確かにあったけど、辛いこと乗り越えたご褒美最高。でも辛いことは二度としたくない、二度としたくない、辛いことしたくない。なんで辛いことしたくないかっていうのはね、辛いから。うん、辛いことしてるときって、辛いことが起きてるときって幸せって思えねえんだよ。うん、その時にも無理やり思うと思えばできるので、辛いことは嫌だね。みんな辛いことしながら頑張ってるよ。でも俺辛いことしながら頑張るのだって結構俺辛い。俺もなんかさ、やっぱ人よりは全然、頑張ってる人よりは当然頑張ってないし、普通の人よりも頑張ってないんだけどさ、休養なわけよ。鬱をちょっとでも良くしたいから頑張るのやめなきゃいけないんだけどさ、人間ってさ、俺の中の頑張るって普通の人からしたら習慣なんだけど、習慣も全部抜け落ちてあったから、いろんなことが頑張らなきゃいけないの。でしょんべんに行くのもちょっと頑張ってる。俺は本当にしょんべんを恨んでる。いっぱいお水飲むから、あーしょんべんしょんべんムカつく、しょんべんしょんべんしょんべんムカつく、ムカつくしょんべんしょんべんってお前が言ってますかって言うと、ないです、そんなこと思ったことないです。でもしょんべんした後すごいしょんべんには腹立つし、しょんべん行く瞬間ちょっと腹立つ、ちょっと機嫌悪いです。で、あとね、ここに出してる麦茶、麦茶はね、常温で放置してるとまずくなるし腐るんですよ。戻しに行かなきゃいけない、冷蔵庫に、アホーって思ってます。そんなこんなでね、寝ます、おやすみなさい。もう眠い。生活習慣が終わってるわ。あばよ、こんな終わり方ダメです。でもこんな終わり方です。